の29日木曜日、時計の針は20時30分を回りました。ご覧のように走路では練習走行が行われています。さあ本日はシリーズ最終日、ギャンブーハイミッドナイトオートレース、ミッドナイトオートレース最終日となりました。6レースでは優勝戦が行われます。本日の第1レースは機材照明機材故障のため中止となりました。2レースから通常通り行われますので、今日は2レースから6レースまでの優勝戦は5レース、そして今回は盛り上がっております6社立てということになります。優勝戦までたっぷりとお楽しみください。改めましてこんばんは。こんばんは。今日もスタジオはこの3人、そして実況はご存知宮本孝之さんでお送りしてまいります。どうぞお付き合いください。では自己紹介させていただきます。番組進行は私ガチのことウッチーの久照です。ウッチーのじゃない、ウチの久照です。よろしくお願いしますもう何が何だか分からなくなってきてますよねウッチーの久照です。ウッチーの久照ですね。はい、そしてはい、今日は飯塚音勝利の女神ではなくギャンブラー秋として登場しております。よろしくお願いいたします。アクションヒューヒュー。そして鴨本ですよろしくお願いしますよろしくお願いします。鴨本さん最終日ですからテンション上げ上げで。そうですね、気持ちは分かります、はい、だって1レース中止になりましたから、はい、ちょっと残念です ね、はいはい、2レースからそして6レースが優勝戦ということで、まあ、メンバー6名揃ってということで、はい、昨日の雨かなり降っていました。雨走路失走路で1着2着となった選手、はいね、雨校舎ばかりばかり、はい、ですから雨で勝ち上がった面々ですから、ね、本当雨の優勝者を決める戦いということで、逆に川本さん雨降っててよかった、そんな感じでしょうか。そうですね、まあうん、ちょっと止むかもしれませんけどね、はい、今日降り続いてほしい。まあ、そっちの方がですね、やっぱいいですよね、昨日勝ち上がったんで、はい、そして今日は1レースがお話したように中止になりました。2レースから通常通りということになりますので、1レースの発売中はですね、なんと6レースの優勝戦を前予想していただこうというコーナーに急遽変わりましたので、はい、突然ではありますけども、もうこれ1点予想にしていただきましょうか。前予想ですから。私あれですよ、諦めない予想いつも前予想なんで、ちょっと得意な言ってますよ、方になるのかな。慣れはありますね。慣れはある、慣れはあります。結果はどうだ、そうですね、置いておきましょう、ちょっと、ね、はい、では後ほど、前予想させていただきます。では改めて2レース、3レース、4レース、5レース、6レース優勝戦のメンバー順番にご覧いただきましょう。第1レースは機材故障での中止です。2レースのメンバーご覧の6名です。6番池浦選手です。3レースの一般戦です。6社立てです。ご覧のメンバーです。6号車田島選手です。そして4レースは特別一般戦となります。ご覧の6名、6号車山崎選手です。そして5レースが特別選抜戦です。ご覧の6名、6号車穴見選手。そして優勝戦のメンバー、1番中山徹、2番金子和弘、3番尾形浩一、4番深谷光、5番西村龍太郎、6番荒尾聡、0、10の戦いです。0、3社、13社。これは後ほど秋ちゃんにも、もう秋ちゃんもね、あのスタート予想までできるようになりましたしね、選手にも今日お話を聞いてきたということですから、僕は全員のお話聞くことができなかった、あ、できなかったことないか、インタビューしたかでしたでしたでした、はい、聞いてた聞いてた聞いてますよね、うん、だってね4時からインタビューしたんですよまあ4時間何時から仕事ですか。そうですね、だいぶ早めに飯塚音に来ましたよ。3時ではついてました。早いですね、はい、でもね、皆さんね、朝早起きで深夜までオートレース楽しんでいただいてます。そうですね、選手の皆さんも、はい、もう朝普通にロッカーに入られてるということですので、弁当美味しそうに食べてましたね、はい、はい、もう夜ご飯食べたっていう選手もいらっしゃいました。そうですよね、はい、さあ6レース優勝戦、ご覧の6名の戦いです。どうぞご期待ください。深谷選手、ハンデ 10m バック重くなって重加しても優勝戦に乗りました。今日の選手です。インタビューご覧いただきましょう。準決勝戦6番手からでした、まあ、スタートミスったんでちょっと展開悪くなりました。内も外もという自在性になりましたけど、あのまま外走ってたら多分厳しかったんで、内に切り替えてよかったです。手応えも聞かせてもらっていいですか。まあ、まあまあでした、はい、ショーマンぐらいについてはどうでしょう。はいつもあんま良くないんで、まあ、今週はいいと思います。精一杯一生懸命走ります。飯塚でのショーマフラー、何か川口との違いありますか。晴れ走ってないんで分かりません。雨の一層の手応えはいかがだったでしょう。うん、上出来じゃないですか。優勝戦に向けては何か扱うところあるんですか。振り方かなんかでタイヤを探すぐらい。スタートの切れはいかがだったでしょう。昨日は切れましたけどね。今日はゼロ3人並ぶ真ん中ですが、行かないと何もないんで荒尾は止めます。雨いかがでしたか。良かったです。
快速ぶりアピールできましたね。まあ、はい、ショーン・マクラーについてどうでしょう。まあ、飯塚は初なんですけど、まあ、結果が出たんでいいんじゃないかなと思います。優勝戦です。チャンスだと思うんで優勝したいですね。優勝できるように一生懸命走りますんで応援よろしくお願いします。エンジンの調整も変わるんですか、時間によって。いや、まあそこまで僕は意識してないんですけど、雨のセッティングやろうかと思ったんですけど、ちょっとキャブの方地元で忘れてきちゃったんで、まあ、晴れの延長線上でちょっと整備して、まあ、思ったより乗れたんで良かったです。水気が引くといかがですか。まあ、昨日のままかその延長線上で行こうと思ってます。あとスタートはどうでしょうか。まあ、今回試してまたセッティングいろいろ変えてみてるんですけど、まあ慎重に切ります。レーンに絡めるようにはしたいと思います。ショーマフラー一走ですが手応えを。結構乗りやすかったです。前回の地元山陽がすごく動いたということで、下回りしてすごくエンジン良くなりました。一走して変わらずって感じですか。マフラー変わったからちょっとフィーリングは違うんですけど、まあいいような気がします。スタートはどうなりました。タイミングはダメなんですけど、でも車持ってってくれてるんでいいと思います。タイヤいかがでしょう。昨日のもあるんですけど、もう一回今日は今から当てて応援よろしくお願いします。優勝戦に向けては何か扱いますか。まあ雨次第ですね。スタートの切れもあえて聞きますがどうだったでしょうか。いいと思います。はい、ショーマフラーのイメージどうですか。跳ねます。はい、ミッドナイトは昨年優勝戦で2着でした。あれも雨でしたね。はい、どんな6周回を。ソロ状態によるんでしょうけど、なるべくいい位置つけたいですね。夜中にでも楽しんでいただけるように一生懸命頑張ります。よろしくお願いします。ご覧いただきました優勝戦メンバーのインタビュー、どうだったでしょうか。金子選手、もうライバルは荒尾選手ただ一人というようなね、はい、コメント連続ですから、連呼してますので、ずっとですもんね。うん、はい、中山徹選手、はい、スタートは自分でも遅いと、展開作れないけども、ただあの走りがありますから、うん、僕は脅威だと思いますね。で、なんといっても朝お話を聞いた時に、尾形浩一選手がやはりプレミアムカップに出場できなくて、その前の川口でハンデが前に行きました。はい、その前に行ったまま山陽でレースを行いました。そしてまたハンデが変わっていません。これはもう悔しいということで、優勝してハンデを下がってというねお話もありましたので、注目したいなと思っております。そして深谷選手はおそらく、はい、パーツは手にしたんじゃないかなと思うんですけどもね。はい、晴れのままだと ね厳しいでしょうから、あと雨用の、ね、パーツを。そして龍太郎選手、まあ、前回から車良くなりました。そしてもう誰もがもう頭から買うでしょう、荒尾選手。あとは結果です。はい、6車です。荒尾選手どんな結果になるのかというところであります。ご覧の6名です。優勝戦第6レース発走予定時刻は23時30分でございます。ご期待ください。第6レース優勝戦のメンバーをお伝えしてまいります。1番中山徹、2番金子和弘、3番尾形浩一、4番深谷光、5番西村龍太郎、そして6番荒尾聡。以上6名の出場選手です。第6レース優勝戦です。試走をご覧いただきます。
2016ミッドナイトオートレース第6弾ギャンブーハイミッドナイトオートレースはいよいよ優勝戦の時を迎えています。第6レース優勝戦のメンバーです。1番中山徹川口ハンデゼロ、2番金子克弘川口ハンデゼロ、3番尾形浩一山陽ハンデゼロ、4番深谷光川口ハンデ10、5番西村龍太郎山陽ハンデ10、6番荒尾聡飯塚ハンデ10、以上の6選手です。0、10の戦いです。6レース優勝戦にご期待ください。今日のラストカードです。今日の負けは今日取り返してください。今日の負けは今日取り返しましょう。今日の負けは今日取り返してください。6レース優勝戦です。第6レース伝統締め切り23時27分、発走予定時刻は23時30分です。そして優勝した選手皆さんの前に登場ということ、皆さんの前に登場といいますかね、テレビに映っていただけるんですよ。放送中にご覧いただけます。インタビュールームから優勝選手はご登場ということになります。発送予定時刻が23時30分、この後締め切りは23時27分です。たっぷりとお時間ございます。ぜひ優勝戦ご投票ください。お待ちかねの思想タイムになります。6レース優勝戦思想タイムです。1番中山徹選手 3.64、 2番金子選手 3.63、 3番尾形選手 3.63、4番深谷選手 3.68、 5番西村龍太郎選手 3.67、 6番荒尾選手 3.62、 1番 3.64、 2番 3.63、 3番 3.63、 4番 3.68、 5番 3.67、 6番 3.62 です。すでに635が 6.3 倍、653 8.7 倍です。一番人気は荒尾聡選手、続いては尾形選手、そして西村龍太郎選手。西村龍太郎選手の思想が大きくなっています。第6レース優勝戦の思想です。 VTR で振り返りましょう。まず力強さ勢い感じた選手誰でしょうか。そうですね、やはり6番が良かったですね、はい。まあ、最後も思想あります、余裕がありましたね、はい。もう一気に近づきました荒尾選手、はい。あと2号車が結構いいコース取ってたんじゃないでしょうかね。コースが良かったですか。はい、中で、はい、金子選手尾形選手が同じタイム、うん、そして中山選手はやはりもうこのコース走るんでしょうかね、はい。どうですかね、中山選手は。ちょっと異次元の感じがしますけどね、うん。あの自在に走れる雨はどうですか、うん。そうですね、まあ迷うでしょうけどもね。なるほど、多分。まずはスタート集中というところでしょうか。はい、そうですね、スタート集中でしょうね、はい。思想 VTR で振り返りました。23時6分現在、天候曇り、気温21度、湿度 93%、 北の風1メートル、走路温度は22度、疾走路のコンディションです。濡れたコンディション、疾走路ではありますが、ご覧のようにもう曇ってお時間ずいぶん経っております。水の浮き目立つところは一切ありません。触るとまあもちろんね、走路触ると濡れてる感じがわかるんでしょうけども、もちろん思想タイムが荒尾選手が 6-2 ということですので、走路の上っ面はまだ濡れているということではあると思いますが、ご覧のコンディション、曇りの疾走路です。 6-2 疾走、 6-3 疾走です。いや、6番中心で 1-2-3 で売れていくのか、それとも龍太郎選手 6-7 しそうです。5番時計ということになっています。疾走路の3連対率です。やはり雨の準決勝戦勝ち上がった選手ですから、疾走路の連対率はご覧のように驚異な数字を残しています。1番中山選手 75%、 2番金子選手 60%、 3番尾形選手 50%、 4番深谷選手 69.2%、 5番龍太郎選手 45.5%、 6番荒尾選手 100% です。荒尾選手は何度も言います、1着率が 92.3%。
2つ前までは 100% だったんですけども、プレミアムカップの優勝戦、あの強豪メンバーで惜しくも3着、3連対率は 100% 継続中です。では迫力満点でした。5レース振り返りましょう。いや盛り上がりました。昨日の成績振り返ります。試走タイム上がりタイムとご覧いただいております。第6レースです。中山選手試走76上がり846でした。金子選手試走73上がり794、尾形選手試走71 785の上がり、深谷選手試走74 827の上がり、西村龍太郎選手試走 3.80 上がりが 3.856、 荒尾選手 3.69 上がりが 3.792 です。 100m のタイム、平均タイムということになります。 3.76 秒 3.846 秒ということです。さあそして昨日の、はい、あ3走のスタートタイミングということで、鎌本さんスタートのタイミング、まあ、タイミングは切る時なんですけど、タイミングですけど、これは晴れも雨も選手ほぼタイミングは変わらないんですが、雨だとタイミングが、ショーンマフラーだとタイミングがっていう、タイミングに関してはどうでしょうか。タイミングはあまり変わらないと思いますけどね。変わらないでよろしいですか。まあ、雨晴れよりも、はい、まあ、あのハンデ0、10、20、30のそのラインによってやっぱ変わってくるんじゃないですかね。なるほど、見え方が変わってくるということですよね。はい、はい、そうなると、まあ、昨日は0、10、20の準決勝戦で皆さん、昨日よりかは10メートル前の位置からスタートを切るということになりましたでしょうかね。やはり、まあ、荒尾選手あたりが結構予選期間は40ラインが多いんですけども、はいはい、やはりそういう時はやはり15とか、うん、10、まあ、15付近で、まあ、スタート切ると思うんですけども、やはり10枚30、20、10、0に行くたびにもう0やったらもう0台で行くぐらいのタイミング荒尾選手、うん、持ってますからね。まあそのハンデによってタイミングが違うと思います。ね、はい、はい、ありがとうございます。ですから選手が言われるのがタイミングじゃないんだと、うん、その後なんだよって教えてくれますもんね。そうですね、うん、もちろんタイミングも並ぶと大切なんでしょうけども、はい、はい、では鎌本さんのお話ということになります。はい、1コーナーの展開からいきましょう。はい、そうですね、まあ、変わらず朝とスタートが変わってないですね。 朝と言いますか、はい、1レースの合間に、ね、前予想に、はいはい、変わらずに、まあ、このスタートタイミング、スタート展開でいきたいと思います。もうね、これ見せられるともう 6-3 から買いたくなりますよ、カモンさん。そうですね、でも5番が悪かったからもう 6-3-1 と2に買いたくなりますね。あ、そうですね、その通りです、ね、はい、果たして人気の決着でいいんでしょうか。どうでしょうか、印フォーカスです、教えてください。これもう6レース皆さんね投票していただきたいと思います。そうですね、まあ印ちょっといっぱいつけすぎましたけども、あれまああの、はい、フォーカス的にはもうこの3点で、うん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 、もう63からの 1,2,5 でね、はい、いきたいと思います。63からの 1,2,5 63からの 1,2,5 3点で、結構前売りで63からの125って言ってた人が勝ったよと、63からの125やないっていう風にメッセージくれてる方が多かったです、うん、まあ雨が降る、雨、まあ今降ってませんけど、ソウルは濡れてるよという予測がついたので前売りでもこの組み合わせが多かったんでしょうね、はい、うん、さあ63、やっぱり3は今のスタート展開からいくと、そうですね、鴨さんもうトップですもんね、逃げるだけですもんね、うん、あとも荒尾選手も、はい、あの4番手スタートから同伴トップスタートということで、あとまあ6社立ての2人いないということがもう何よりの武器じゃないでしょうか、うん、2人抜かなくていいんですね。でトップスタートでしょ、うん、でも4番手でしょ、うん、まあ6でしょうもうスタートから飛んできて、そうですよね、はい、63から125、はい、あとは、まあ、尾形選手のトップスタート、まあ、秋ちゃんと名前も一緒なので、はい、尾形ですね、はい、名字がね、はい、名字尾形です、同じ字です、しかも、あ、はい、そしたらね、どこか親戚に乗ってますか言ってよかったかな、あ、私全然大丈夫です、はい、
あの別に悪いこともしてないし言った後に言うてもね、そうですね、もう全国に流れちゃいましたあのあきちゃんは、はい、あきちゃんと尾形あき子さんで、はい、SNS も Facebook、 そうですね、うん、Facebook を本名でもともとしていたのでそのまま継続でやってるんですけれど、うん、一応あきのページも持ってるので、はい、そちらをフォロー、いいねしてくれたらありがたいです、ね、ぜひね、鴨さん、はい、一緒にいいねしましょうね。いいね、よろしくお願いします、はい、ただいいねと思った記事だけいいねしますから。え どっかでですね、個人的には企画してほしいなとも、はい、またですね、仕切り直しでですね、してほしいなとも個人的には思いますけどね。そして鴨さん、ロックレース制って、はい、買う時間があるからいいんですけど、うん、6レースってあっという間の終わりじゃないですか、はい、6レース負けた時にもう1レースしたいんですよ、はいはい、だから僕は6社の7レースもやってほしい。それも自分も、ね、そうですね、それでいいですよね。そして晴れで、はい、晴れでね、はい、6社立てなんでちょっと考える時間も少ないんでですね、うん、7レース制でいいかもしれないですね。そうですね、それ今度、今度の今度、はい、もう決まってるんですかね、はい、今度の今度、はいはい、ではお時間迫ってきましたのでぜひご投票ください。お二方ありがとうございました。ありがとうございました。たくさんファックスいただいております。はい、危ない、キーワードとメッセージだったから、はい、ファックスネームがキーワードの答えを言おうとしてました危ない危ない、ダメですよ。はい、一本切っております。お早めにご投票ください。中山徹選手に昨日のスタートの失敗を恐れず今日はフライング覚悟でスタートを決められれば優勝のチャンスあり、森本選手に続いて優勝してくださいと、茶柱達也さんメッセージありがとうございます。そして荒尾聡選手にいただきました。夜遅くまでミッドナイト開催お疲れ様です。昨日は強い荒尾くんの走りが見られて本当にかっこよかったと、今日も荒尾くんらしい走りでの優勝 CS で見られることを願って、ここで優勝を決めて次の川口での SG に弾みをつけてほしいなというお話です。ね、荒尾選手のメッセージでした、はい、そして金子選手のメッセージです。優勝おめでとうございます。優勝目指して頑張ってくださいと、ヘビーメタルさん。金子選手は優勝してメッセージに、メッセージ、インタビューに出てきていただいたらすごい盛り上がるんですよね、はい、盛り上がるでしょうね。そして、ドドドマンさんからもまたまたメッセージ来ておりました、はい、ありがとうございました。ありがとうございます。そしてですね、すいません、締め切りとなりました優勝戦第6レース、たくさんのご投票ありがとうございました。ありがとうございました。オート46年歴ダート王さんからもですね、昔のオートについてご説明があったんですけれども、すいません、ご紹介できませんでしたが、しっかり届いておりました。ファックスありがとうございました。ありがとうございました。次回のミッドナイトオートレースは日本モバイル照明杯ミッドナイトオートレースということで、10月の25日、26日、27日、火水木でございます。 CS 放送は529チャンネル、発車立ての6レース制ということです。はい、頭ひねらないといけなくなりますよ。そうですね、回転をちょっと早めないといけないですね、うん、発車ですからね、はい、はい、次回のミッドナイトは10月の25、26、27です。ぜひご期待ください。それまでいろいろレースがありますから大変ですけど、はい、あきちゃん SG に行くんでしょ。そうですね、 SG の飯塚の開催前ですもんね。そうです、そうです、うん、その前の川口で行われる SG にはプライベートでお邪魔しまして、はい、前夜祭、プライベートというか、まあ、プライベートで行くけども、もちろん学習しに行って、はい、前夜祭で予想するんでしょ。そうです、多分展望が少しあると思うので、前日予想、ニコ生で、はい、セレマアナさんと一緒にお送りしたいと思います。名コンビですね、二人ね。いやー、もう私大好きです、アナさん面白いです、ね、ふふふふっていう、可愛いし、はい、はい、この声たまりません。ではメンバー登場です。6レースの優勝戦です。宮本隆之さんの実況でお楽しみください。
さあレースの内容は優勝戦を迎えました飯塚オート。それでは各メンバーご紹介してまいります。ゼロ戦は中山徹選手、金子和弘選手、尾形浩一選手が3番車、下がって4番車深井深選手、西村龍太郎から6番車荒尾聡の並びです。人気は6番車荒尾選手なんでしょうか。まもなく第6レース優勝戦の火蓋が切られます。さあ6番車デフジャムこと荒尾選手が人気サイド、青灯点灯です。向かう第6レース、針動きます。3秒前2秒前1秒前、各車一斉にスタート、ギューン。さあ綺麗なスタートからスタート構成、6番車デフジャム荒尾聡が折り出した。さあ3番手から2番手怒涛の追撃ムード、6番車デフジャム荒尾であります。現在2番手から先頭ダッシュ、さあなるかならないか。先行するは3番車、こちらは尾形選手、追撃ムード6番車荒尾展開であります。3と6前に車体系、さあそれよって現在3番手1番車、こちらは中山選手、レッツが現在追走中の3番手、追ってどうでしょうか。5番のレーサーと今ドラガン太郎、西は龍太郎、追って多番車デストロイヤー金子選手、最後方はどうやら4番車でしょうか。深谷選手現在最後方の位置、さあ3番先行は尾形選手、6番車と今荒尾選手が現在追走、3と6前に車体系、1番車中山選手が現在ちょっと散り加減、さあ決め打ちなるか。6番車荒尾でありますが現在2番手、3と6前に車体系、6番車一発入ってまいりました、荒尾が上昇63の目。さあ6番車です、荒尾選手現在先頭、3番車尾形が現在2番手交代、追って1番車中山選手が現在追走中でありますが、この距離1番手3番手この距離が空いています。6番車荒尾が現在取り切っています。2番手3番車尾形の展開、さあ6と3前に車体系、直線抜けまして1センター、回った男は6番車荒尾聡、さあやはり強かった6番車荒尾の展開、6番が抜け出しています。それよって3番車尾形が現在追走、1番車中山選手は現在3番手の割り、ラストラップあと1周回へ入ります。さあ6番車荒尾です、荒尾選手が抜け出しています。3番車尾形が現在追走、1番車中山選手が現在追走中の3番手、さあ6、3から1番車前3車体系、抜け出したのはやはり6番車デフジャム荒尾聡でありました。前節は6分ハラス、6番車荒尾余裕でチェッカーを受けます。さあ6、3といえば2連単おそらく本戦サイド、そしてこの組み合わせですと3連単おそらく2番人気あたりではないでしょうか。2番人気か。さあサイドリプレイです。6番車抜け出し荒尾選手、3番車尾形選手です。6と3前2車の台形、さあそれではサイド拡大です。6番車荒尾選手抜け出しです。そして3番から後方は1番の入線順位、3連単は上位人気でどうやら決着を見た感じのミッドナイトレースでありました。それではスタジオの内野さんよろしくお願いします。優勝戦の第6レース優勝戦確定です。1着6番荒尾聡、2着3番尾形浩一、3着1番中山徹、6番3番1番第6レース確定です。6-3-1です。荒尾選手優勝おめでとうございます。第6レース払い戻し金です。2連単6番3番160円、2連複3と6の組み合わせ190円、3連単6番3番1番は360円、3連複1と3と6 220円でした。2連単6、3、160円1番人気、3連単6、3、1、360円2番人気となりました。荒尾聡選手が見事優勝です。荒尾聡選手が2016ミッドナイト第6戦優勝者、八王に輝きました。荒尾聡選手が見事な優勝、 3.614 です。早いですね。もう尾形選手も結構いいペースで逃げてたんでしょうね。序盤ですね、すごいいい感じで、はい、荒尾選手が
2度ほど、あのもっとしっかりと体勢を整えて入ろうかなっていう、うん、何かこう冷静な走り方が伝わってきました。そうですね。それとあといつもだと入りません、はい、入りますし、やっぱあの辺のちょっとうまいですよね。して逆に尾形選手の方が張りましたね、はい、そうなんですよ。あのプレッシャーに負けましたね。あれがやっぱ S 級なし、荒尾聡選手なし、落ち着いてましたね、はい、この後荒尾聡選手がインタビュールーム登場で喜びのインタビューということになりますので、担当は大先輩鎌本一茂さんで決まりました、はい、僕たち黙ってきますからね全部ですよ、よろしくお願いします。お願いしますよ。いえいえ、あのインタビュールームに登場、荒尾聡選手おめでとうございます。い、鎌本ですということで、アキちゃんがしてほしいな。アキちゃん行きましょうか。今節は ね、もうドラマも知ってるし、いろいろあるかもしれません。準備整いますまでいくつか僕紹介していきますから、何かお話ししててください。では見事昨年のミッドナイトは準優勝、リベンジ成功、そして前回の悔しさ、これうっぷん晴らしとなりました。優勝荒尾聡選手おめでとうございます。おめでとうございます。荒尾聡選手が優勝した場合、はい、担当が鎌本さんということを、はい、こちらで勝手に決めておりました。鎌本さん、荒尾選手に一言。よかった、まあ、はい、まあおめでとうございます。ありがとうございます。はい、それでは優勝戦一緒に振り返りたいと思います。荒尾、はい、選手お願いいたします。はい、あきちゃんもお話ぜひね、はい、加わってください。はい、そうですね。まあスタート、まあ、この3号車と6号車ですね。まあ、あの同伴からのトップスタート。まあ、荒尾選手はですね、その前まで行ってですね。すごいですね。スタート飛んできました。なんかめちゃくちゃ切れましたね。ね、めちゃくちゃ切れた。でここ。はい、2周もうついて何回か行こうかなと思ったんですけど、うん、まあ、周回あるし、うん、こう見せてれば、音聞かせてれば、うん、その通りの展開になりましたね。はい、でまあ、考えてた通りの、うん、はい、落ち着いてレースできました。今日はあのセッティングは中用とか、中用です、中用で、もう中1本で、この辺も行けんことはなかったですね。そうです ね、無理すればいけるんですけど、もう迷惑かけないように綺麗なレースをと思って、はい、ここかな、次ですかね、次ですかね、はい、ちょっと、はい、もう流れ出したんで、そろそろかなと。上がりタイム6-1という、ね、いや早かったです。その時にはまだびっとりびっちゃり、なんかもうちょっと乾くかなと思って、ちょっとどうしようかなと思って何回かソウル見に行ったんですけどね、まあ、夜の分多分乾くのが遅い感じですね、はい、もうあの言うことない解消ですけど、まあ、次 SG ですかね。そうですね、川口の選抜ですね。ショーマフラー、ショーマフラーです。ここナイターです。ここもショーマフラーということで、やっぱある程度は参考になったかな。今節はどうなんですかね、行ってみるのは分からんですかね。うーん、羽が問題ですね。晴れた時の、晴れた時の、はい、まあ、今日は朝からあの内野さんが高一応援してるのが CS で見えたんで、飯塚応援団とか言いながら3位応援してるのが分かったんで、もう腹の中は分かりましたね。はい、言うだけっていうことがよく分かりました。荒尾選手、はい、こことも飯塚王と盛り上げたい、よろしくお願いします。いやいやいや、もういいですよ。写真バンバンアップしてまいりますから。いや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 、あの最終的にはですね、はい、あの3人の予想が当たったんですよ。内野さんを除いてですね。はい、当たりました。いや、お二人もぴったりと的中されて、あ、よかったです、内野さんを除いて。荒尾さん、最高ですね。はい、あのこの後は祝勝会ですか、これから。いや、もう帰って寝たいです。疲れが来てますね。はい、では次でね、荒尾選手、SG、はい、あのファックスが今届きました。はい、サトシおめでとう、次は SG で待ってます、やっぱり応援に行かないと。あ、ちゃんですね。わかりました。もう本当にあの、まあ、こう身内の話なんで盛り上がらないのでやめときます。いやね、本当もういつも応援していただいて、はい、嬉しい限りですね。そうですね、内野さんを除いて応援してくれるんで。、はい、僕いつも応援してますよ。あのすごい根に持つタイプなんですね。わかりました。はい、はい、あの、じゃあ、あれですね、あきちゃん川口の応援に行くっていうことなんですよ。はい、で私も初日お邪魔するかもしれませんので、いや、もうそれ行かない方がいいと思います。行かない方がいいと思いますよ。もう来ない方がいいですね。はい、もう飯塚応援隊、あの隊長かなんか知りませんけど、もう除名です。はい、わかりました。はい、
ありがとう。瀬古瀬さんいっぱいいますからね、はい、瀬古瀬さんもあの予想し聞いてますから。確かに間違いなく聞いてますからね、はい、ありがとうございました、はいはい、では荒尾選手、はい、あの全国のオートレースファンの皆様に改めて、そして荒尾車券を取ったという方がもうダントツ一番人気でしたので、はいはい、メッセージお願いいたします。はい、車券に貢献できてよかったです。マー君の誕生日も祝えたんでよかったです。マークおめでとう。荒尾聡選手でした。本当に優勝おめでとうございました。おめでとうございます。いや、荒尾選手楽しかった。なんか最後すいません、なんか僕と荒尾選手2人で盛り上がって、いやいや、とりあえず謝った方がいいのかもしれないですよ。まあね、はい、結構教え早々とやっぱ皆さん見ていただいてるんですね、うん、そうですね、見てますよね、うん、さあ次節のミッドナイトオートレース10月の25日、26日、27日の3日間ということになります。日本モバイル賞名杯ミッドナイトオートレースにご期待いただきたいと思います。荒尾選手、はい、作戦勝ちといいますか、うん、もう無理にいかなかったというお話。そうですね、もう離れもありますし、これやはりもう何回も言いますけど、この6者立てということでですね、やはりあの最高派の選手がチャンスがですね、確率が上がりますよね、やはりですね。それとやっぱり100% 近いアメコーシャの荒尾選手、うん、やはりもうこの前のリベンジじゃないですけども、うん、今日はしっかりですね、中のセッティングをして、落ち着いたレースができた結果、やっぱりですね、優勝できましたね。まあ、もう自分はですね、まあ、今回のことも嬉しいんですけども、やはりもう次控えている選抜、今回明日からですね、飯塚の大将も、はい、復活しますし、うん、やはりSG が2つ今年ありますからね、はい、それをちょっと1本ぐらい飯塚に持って帰ってきてほしいなとは思ってますけどね、はいはい、なかなか外で勝てない今、うん、チーム飯塚勢、はい、やはりそこをしっかりとみんなで、うん、まずは準決勝、はい、そして優勝を目指して頑張ってほしいなというところですよね。もう大将が帰ってきてましたよね、はいはいはい、また楽しみですね。また一致団結してですね、はい、頑張ってほしいです。明日の9レース、はい、登場ということですね、はい、期待したいと思います。照明機材故障のため第1レース1レースは中止となりました。前売り投票すべて返還です、ご注意ください。そして今日5レースの3連単、昨日京都、2日間の中では一番いい配当となりました。そして優勝戦ですけども、ここは3連単は2番人気、2連単は1番人気の決着、荒尾選手がダントツの1番人気に応えてくれました。レース結果につきましては主催者発表のものでご確認いただきたいと思います。レース結果につきましては主催者発表のものでご確認いただきたいと思います。レース結果のお問い合わせ先です。開催案内2連単2連複は 0180-999-444 番、3連単3連複ワイドは 0180-999-445 番です。それぞれお問い合わせください。さあ今回のミッドナイトオートレースは見事荒尾聡選手が優勝ということになりました。振り返って鎌本さん、まあ、初日は残念ながら中止となりました。そうですね、残念でしたね、はい、6社の6レース戦、うん、まあ、うん、雨でしたけども、はい、面白かったと思います。あきちゃん、はい、やっぱ、うん、初心者の方も大口の方も当てれちゃうんじゃないですか、はいまあ、優勝戦も、ね、皆さんしっかりとゲットしていただいたと思います。次回の飯塚オートは10月の11日から、次回のミッドナイトは10月の25日からとなります。お二方ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。荒尾選手おめでとうございました。おめでとうございます。